やばい、急がないと完全に遅刻だ。朝食はどうされますか。あー、すいません、ちょっと食べてる時間なさそうです。今日は新作のジャムを召し上がっていただこうかと思ってたんですけど。その瓶ですか。はい。あ、なんて言うんですかね、この色、独創的というかアバンギャルドっていうか、なんか熱帯魚でこういうのいるよな。今回は特に工夫を凝らしたんですけど、残念です。俺も残念です。それじゃあ今日の夕飯。あー、遅刻だ。あ、それじゃあ秋子さん行ってきます。はい、行ってらっしゃい。新学期早々遅刻じゃシャレにならんぞ。でもこの調子でいけばギリギリ間に合いそうかな。よし、あそこの角からラストスパートって、うわー、何、痛いって。気をつけたまえ。いや、すいませんって、クゼ。あ、なんだ君か、相変わらず落ち着きのない方だ。なあ、お前だって飛び出してきたじゃないか。お前こそ気をつけろ。まったく、素行の悪い生徒はすぐ人のせいに従うものですね。お互い様だろう。まったく、少しはこの朝の清々しい空気を味わう余裕もないのですか君は。ち、悪かったね、こっちは遅刻がかかってるんでそんな余裕。いやー、遅刻だー。ていうか、お前もこの時間にここにいるってことは。ああ、生徒の模範たる生徒会長ともあろうものが、よりによって遅刻の罰当番と。それこっちのセリフで、クゼと一緒に掃除なんて北側あたりに見られたらなんて言われるか。浦間もやらなきゃいけないのか、結構あるよな。おい、クゼ、手が止まってるぞ。こんな情けない姿、とても倉田さんにはお見せできない。ゆういちさん、倉田さん、お掃除ですか。ご苦労様です。いや、掃除といっても校内の美化に努めるのも生徒会の役目というもの、大したことありません。そうなんですか。ええ、あ、相沢さんも日頃の素行の悪さを反省して、ぜひとも僕を手伝いたいと。これも日頃の僕たちの指導の賜物と申しましょうか。何言ってんだよクゼ、これは遅刻の罰。倉田さんに見えないようにボディーブローをえぐるように。はっ、どうしたんですか、ゆういちさん。どこか具合でも悪いんですか。いやいや、心配ありませんよ、倉田さん。ちょっとお疲れになっただけですよ。はあ。それだけ校舎の掃除は大変でして、しかし、生徒諸君が気持ちよく勉学に勤しめるなら、生徒会長としてどうして労力を惜しむことがありましょうか。いや、ありません。それじゃあ、ゆういちさんの代わりに、さゆりがお手伝いしますね。倉田さんと一緒にお掃除。よっしゃ。クゼさん、ちりとり持ってきました。ありがとうございます。どうしたんですか、顔赤いですよ。いえ、なんでもありません。もう秋ですね。そうですね。ええ。I'm happy。どうしたんですか。なんでもありません。それより、そろそろ次の場所に移りませんか。そうですね。次は裏門を。さゆり。あ、はい。どうしてここに。さゆりも罰当番。何を言ってるんですか、川澄さん。罰当番って何まい。今日遅刻したから校舎の掃き掃除。それは私の他にも2人いる。そうじゃ、楽しいなさあ倉田さん、裏門に行きましょう。他の2人は俺とクゼなんだよな。分かったか、いつの間に目を覚ました。ゆういちさん、大丈夫ですか。
ちょっと聞いたけど、もう大丈夫。早くクゼと遅刻の罰当番をしなきゃいけないんで。そうだったんですか。あ、倉田さん、あの、これは倉ですね。ああ、さゆりさんに見栄を張ろうとするからこうなるんだよね。自業自得だよね。短い幸せ。